のフレッシュマンは JA 阿蘇にお勤めのこちらの男性をご紹介します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、はい、まずお名前から教えてください。名前は岩下小太郎と申します。はいはい、年齢とお住まいはどちらですか。はい、年齢は25歳になります。住んでいるところは、古城地区、手野と言われているところに住んでいます。はいはい、岩下さんは今年の4月に入られたばかりで、はい、現在はどんなお仕事をされているんでしょう。現在はですね、JA 阿蘇の、農産部の、農産課中部地区担当と申しまして、お米の、倉庫の管理とか、あとは、農産物の、管理とか、農家の皆さんとの、つながりを感じながらですね、働かせていただいております。入られてしばらく経ってからの、地震だったんですが、お仕事や岩下さんから見る農家の皆さんの現状ってどうでしょうか。そうですね、やはり被害が大きいところは大変甚大な被害がありまして、農産物の返還とか転換とかですね、お米から大豆に変わったりとかですね、そういったところで皆さん一生懸命頑張られているところです。なのでまた僕たちも一生懸命皆さんのご要望や、いろんなことに励めるように頑張っていきたいと思います。本当に地震後大変なお仕事だと思いますが、日が浅い中ででも農家の方たちとのやり取りの中で何か仕事の中で喜びを感じたこととかありますか。そうですね、やはり農家の皆さんと一緒にお話しして少しでもですね、笑顔とかが見れた時が一番嬉しいですね。はい、今日は後ろにね、田植えされたばかりの田んぼが広がってますが、その田植えの状況とかはどうなんでしょうか。田植え自体はですね、やはりできるところとできないところというのがありまして、やはり難しいところはまだ難しいところなんですけれども、やはり少しでもですね、前を進んでいこうっていう農家の皆さんの、お力でですね、植えれるところは今植わっているところです。はい、では少し個人的なところもお聞きしたいと思いますが、特技が琵琶。はい、琵琶、はい、筑前琵琶という琵琶を今弾いております。はい、どうしてまた琵琶だったんですか。琵琶というのはですね、ちょっと邦楽のコンサートが、熊本県で開かれておりまして、そこで、ちょっと数奇な出会いをいたしまして、そういったところで、琵琶を習うことになり今弾いております。はい、もう何年ぐらいですか。もう7年8年になります。さらに特技は書道ということもあって、こうなんか和がお好きな、はい、和やかにですね、和に、はい、今だんだんですね趣味をしております。はい、岩下さんが例えば阿蘇で、デートをするならおすすめの場所というか、お気に入りの場所っていうのありますか。そうですね、一番デートの場所としては、一番大観望とかですね、風景のいいところであるとかですね、中岳の火山博物館であるとか、ああいったところが一番雄大でよろしいんじゃないかなと思います。ちなみに結婚願望とかは。結婚番号願望は今のところはちょっとない感じなんですけれども、良い出会いがあればまたよろしくお願いしたいなと思うところでございます。はい、では最後にお勤め先の PR をあちらのカメラに向かってお願いいたします。お願いします。はい、JA 阿蘇、職員全員ですね、一丸となって今回の熊本震災に向かってですね、皆様に寄り添えるように頑張っていきたいと思います。また応援のほどよろしくお願いいたします。はい、今月のフレッシュマンですね、もう名札を見ると新入職員研修期間中、本当にフレッシュマンということが一目でわかる JA 阿蘇の岩下さんをご紹介しました。では岩下さん、最後に、岩下さんは右目元ピースで、フレッシュマンのポーズで締めをお願いします。それでは参ります。せーの、フレッシュマン。さよなら。